わあ、朝だよまだ。東京駅まで。もしもし、着いたよ。ただいま。ひじりどうも、ダーゴです。今日は大分に帰ってきました。というわけで、ここから3日間ぐらいですかね、大分での動画お送りしたいと思いますんで、よかったら楽しみにしておいてください。着いたぞー。うちの親父の店に来ました。親父の前のうどん屋さん、今は親父のじゃない、今の親父のお店。なんでうどん屋からハンバーガー屋さんになったんやろ。全国7位。めちゃめちゃ微妙。このお父さんが工場。工場、どういうこと。工場作ってるって。これ、お、本当だ。何屋さん、ご飯屋さん、出前ってこと。違う、冷凍ご飯。通販ってこと。なんかまた別のことしようとしてる。何これ。え、酵素ご飯。酵素ご飯。あ、じいちゃんばあちゃん用的な感じ。うん、うん、お、食べる。いただきます。あ、あ、これうまいわ。帰ってきました。田んぼ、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 田んぼ。めっちゃ田舎じゃない。いや、びっくりしたよ。帰ってきて速攻ペッパーいる玄関に。このペッパー壊れてんの。ああ、なくなっちゃった。ちっちゃい時の俺。ただいま。中学入学の時か、これ。ただいま。ただいま。これ小学校の頃かな。中学校ぐらいか。ちょっとさ、俺せっかく書いたサインこんなとこに。何これ。めっちゃニコニコでお願いしてきたくせに。拾えや。だいぶ前だよ、ほら。ほんとだ。16年やもん。ほんとだ。2年前。いつでも書いてもらえるし、いつも。はい、ばあちゃん家に来ました。ばあちゃんにこの雑誌をちょっと見せたいと思います。お邪魔しまーす。どうぞ、じいちゃん。ばあちゃん来たよ。じいちゃんどこおる。じいちゃん、じいちゃん、あ、いた、じいちゃん。お遊戯会って、これ俺の。そうよ。この2つのリンゴには何日もの苦労が。なんでこんな俳句書いてんの俺。これ、んこって書いてんのこれ。じいちゃんの絵かな。あ、ありがとう。俺が出てるやつ。どれが俺かわかる。あ、素敵だな、みんながこのグループ友達。うん、楽しいやろ。楽しい。もっといろんな YouTuber がいるよ。渡辺真帆とめっちゃお世話になってる先輩。ああ、そうなんだ。そう、この人は哲也くん。哲也くん、この人すごい。この人がね、今日本で一番すごい人。うん、ブンブンハロー YouTube って。ほう。兄弟、ここ、これヒカキンっていう人なんだけど、こっち正規。どっちがどっちかわからんよね。はい、これ誰でしょう。こうちゃん。違う、これ違う。ヒカキンさんだよ。パーちゃん長生きせんかんわからんけんだろ。帰った時は顔出して。うん。この人、俺の前の彼女。うわ、綺麗やな。同じ雑誌に出てるってめっちゃ気まずいんや。あんた捨てた。いや、捨てた。捨てたわけじゃないけど。ないけどね、うん、ついぐい。だからこの辺出てる人みんな友達。ああ、そうね。そう。気をつけなさい。またね、バイバイ。また遊び行くわ。大丈夫？本当に。どういう状況？はい、今日の動画見ていただきありがとうございました。明日の動画参りましょう。さようなら。はい、なかなか出てこないなと思った皆さん、この最後のところで出てきまーす。今日はそういうパターンでーす。明日も動画？